鳥たちがたくさん住む島に空を見上げ続けるペンギンがいた。彼は空を見上げるのが大好きで、青い空の広がりに心を奪われていた。しかしそんなペンギンに時折羽ばたく鳥たちから意地悪な言葉が飛んでくる。彼らはペンギンが飛べないことをからかい彼をバカにした。そのこと自体あまり気にはならなかったが、あざ笑って言われてるのが少し気にならなかった。ある日ペンギンが静かに空を眺めていると、一羽の大きめの鳥が近づいてきた。それは水なぎ鳥という空から海に飛び込んで魚を捕まえる鳥。鳥は優しく微笑みながらペンギンに話しかけた。君はいつも空を見上げてるね。だけど空を飛びたいだなんて思わないでしょう。君たちが魚を追って海の中で泳ぐ姿はまるで飛んでるみたいだもん。いや、むしろあんなに美しく飛べる鳥は他にはいない。僕たちは君たちが追い詰め魚のおこぼれを狙ってるからよくわかるんだ。ペンギンは驚いた。本当に？鳥はうなずきながら続けた。そうだよ、他の鳥たちも踊るように飛ぶ君たちを見て多分嫉妬してるんだよ。君が海の中で泳ぐとその美しい光景に空も嫉妬してより青くなってるって話さ。海の青さは空の青さだと知ったペンギン。